1.0ザーヤルモールパン、お久しぶりでございます。というところで今日もですね、1時間頑張っていきましょう。よろしく。こんばんは。こんばんは。電気があるって素晴らしい。こんばんは。2019年9月12日、本日は何曜日ですか？木曜日でございますね。時刻は10時5分を回ったところでございます。というところで今日も皆さん本当お疲れ様でした。疲れた。なんかすげえ疲れた。この3日間ぐらいですか。ちょっとですね、台風が来ておりまして、日曜日ね、普通にこう、なんていうんですか、ちょっと会社の方のところのね、やついろいろと動いて、で、それで終わった後にね、帰ってきて、本当に、今日、台風来んのかいみたいな感じでね、こう思っていたんですけども、夜中になってね、急にこう雨風がこう強くなり始めて、これはちょっとね、このタイミングで放送やってたらね、万が一雷が落ちたらちょっとあれだなと思って、そのままちょっとお休みをさせていただいたんですけども、その翌日のね、朝の3時ぐらいですか、なんかもうすげえ、私ね、住んでる場所が千葉県なんですけども、で、台風のね、影響をこう、もろに受けまくっちゃって、で、もう、あれもね、要は停電になっちゃって、やべえ、これどうしようかなみたいな感じになっちゃってね。で、とりあえず友達のところ行ったりして、で、あとはお風呂もね、別にこう、近くのお風呂の銭湯とかもあるから、そっちの方に行ったり。で、充電器に関しては、いろいろとこうね、余裕があるから、バッテリーやら何やらは普段からなんかね持ち歩いてるから、おかげさまで無事にね、とりあえず帰ってきてからが一番大変でしたね。電気ねえし、そもそも暑いしっていう感じで、もうね全然もう蒸し暑い中、今日はねなんかすごくこう涼しい感じのね、なんかいよいよ秋が来たんかなみたいな感じなんですけど、でもそれでもあれだよな、もうちょっとこうさ、なんだろうね、今日の涼しさがね 2,3 日前ぐらいから欲しかったかな。で、ひとまずはですね、とりあえずなんとか昨日ね復旧して、でもうシャワー浴びて、お風呂久々に風呂入って、実家のね家のお風呂入って、もう気持ちよくなったから、とりあえず寝ようっていうことで昨日は寝て、今日も一日ねのんびりとこうストレートやってきました。というところでございましてね。何はともあれ今日ようやく復活ですよ。ただ千葉県はね、依然として、停電エリアやら何やらがね、ちょっとこう、数多くあるみたいですので、皆さんもね、本当に、こんばんは。なんかしかもなんか台風15号が終わって、今度16号がなんかこう接近しているみたいな話もちょっとこう出てきておりますからね。いやーもうほんとね、マジで勘弁してほしいわ、マジで。なんか今回の台風はね、本当に全然勢力が衰えないまま、本土側の方までね、来たっていう、そういう流れでございますからね。というところで今日もね、1時間、ちょっとね、久しぶりの放送なので、ちょっとリハビリがてらでやらさせていただければと思うんで、何卒よろしくお願いします。じゃあ今日も元気に頑張っていってみましょうか。FM51.0 ザ夜のガルパン第613回目よろしくーす。
お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートの時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をお伝えしていく、そんな地域密着型の番組志しておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。でもってちょっとね、超久しぶりでございますけども、うちのこの番組のねパーソナリティ務めておりますコトーと申しますんで、よろしくお願いします。いやー、というわけで復旧するまでだいぶ時間かかりましたね。皆さんのところはね、各地域どう大丈夫でしたかね。東京の方はなんかそんなでもないけど、神奈川とでもやっぱ一番きついのはやっぱ千葉県になるのかな今回ね。だって千葉県で現在まだね復旧していないエリアとしたら内房線の下の方っていう感じでございますよね。ちょっとせっかくだから見てみましょうか。そうだ、お名前の読み上げしてませんでしたね。しげさん、ぼこくまさん、さわみんさん、きえんせい霧島さん、日本を取り戻すさん、ジャクサティンさんに泉さん、というところでね、今日もいらっしゃいお越しくださりありがとうございます。さあというところでございましてね、千葉県いろいろと広いでございますけども、大体ね、私が大体ここら辺のところに住んでるんですけどもね、ここら辺のところが一昨日になってちょいちょい復旧して、昨日ようやくだいたいここら辺の市原市かなが復旧してきて、ただまだ復旧してない場所もあるみたいですけどもね。本当に月曜日の朝やばかったですもん。会社行く途中さ、とりあえず会社行くかっつって言って、朝の6時ぐらいの段階で会社からはとりあえず安全になったら来てねっていう話になったから、で7時ぐらいになって、雨そんなに降ってないし、風もちょいちょい止んでるからいけんじゃねこれっつって7時ぐらいに家を出たら、1回親に送ってもらおうかなと思って7時ぐらいに家を出たら、信号止まってるわ、木がなぎ倒されてるわで、よし1回とりあえず家帰ろうっつってね、家に帰って、でその後10分20分ぐらいして、もうほら仕事の作業着来ちゃってるから、なんか行かねえとなんか気が収まんねえな、ちょっと行ってくるわっつって一人で車に乗ってね、信号止まってたりだとか、もう若干冠水しかけてる道路をね走ってね会社まで行きましたよ。で無事になんとか始業時間に間に合ったのはいいんですけども、来れてる人がそもそもそんなにいないっていうね。でよくよく聞いてみればいろんなところで停電が起こっていて、で多分まだこっちの袖ヶ浦だとかこっちの方に関してはまだなんか電気の普及はされてないみたいですね。一番何がやばいって君津にある千葉県のね送電化の力をね司ってるのがね大体2つぐらいか。もうねちょっと現状使えない状況になってしまっているので、そこを考えるとなかなかね、ちょっと早いところ1日でも早くね復旧してほしいなというところでございますけども、本当に電気って大切だなっていうところでございますね。というところでございましてですね、今日のところは正直ねそんなに今日はね何を話そうかっていう風なところなのよね。あまりにも久しぶりすぎてさ、前回何の話をした？前回の話は確かあれだよね、大洗のあそこら辺の話をしたところでございますよね。まこたんの話をしたのか。8月31日まこたんのやつ見て写真見てで終わったぐらいなんだよね。ひとまずね、とりあえず次のところで、次に大体大洗行くのいつぐらいだろう。てか大洗の方もなんか台風相当やばかったらしいですけどね。ただなんだっけ、朝方さ、その6日か月曜日の違う6日じゃねえだろ。月曜日のさ9日か9日の朝普通にねちょっとニュース見てたら大洗ホテルさん、大洗シーサイドホテルさんのロビーの中からなんか撮影しているね人たち取材班がいて、
でなんかなんかどっかのところのやばかった旅です。館の方はなんか屋根がすげえもうすっ飛んでるってのを見てわーっていうね、なかなかちょっと怖いよなああいう風にね。まあでも今もなんかねツイッターの方で流れてくる情報だとなんか未だにいろいろと木が倒れたりしている状態で、またまあ道路もねもう草木やら何やらがもうすごいこう倒れたりしているっていう話でございますから、まあ、もしね皆さん行かれる方々くれぐれもね大洗に行く際はご注意ください。まあ、ちなみにね私はね、まあ、明日からこう仕事を明日仕事行ったらまあ3連休になるんですけども、その3連休はですね私ちょっとね草津方面に今度行ってこようかなと思います。いやーもうねなんだろう久しぶりというかなんというかねなんか久々にこう大洗に行かないね土日なんか3連休を過ごすなっていう感じなんですよね。まあ単純にね自分が子供の頃にねまあちょっと今回はね普通に大学時代の友達とじゃあちょっとさほら最近さもうね基本的に私大洗にしか行ってないからもうその友達がお前いい加減ちょっとお前こっちとも遊べよお前なって言われて了解したじゃあちょっとどっかへ出かけっかっていうことでもう行ってくる場所としてはですねとりあえず流れとしては朝方に諏訪湖行って諏訪湖から上登っていって車山高原見てきて車山高原からさらに上に行って軽井沢方面はどこら辺だ軽井沢上田じゃねえなあれ軽井沢はここら辺のどっかにあったはずだよな長野の諏訪湖から上登っていって多分ねここら辺のどっかにあるはずなんだよな。どこら辺だっけ軽井沢あったここら辺ですね。まあ軽井沢行ってそれからそのうち日のうちに草津行って草津で一泊泊まって帰ってくるっていうね、そういうねわけのわかんないねルートをね1日でね頑張ってこなしていきます。ちなみにまあじゃあ千葉県からじゃあルートちょっとね見てみましょうか。はいまあじゃあ千葉駅スタートとしましょうか。千葉駅スタートして千葉駅スタートからの諏訪湖諏訪湖にして違うなここを諏訪湖でいいのか。諏訪湖車山高原で車山高原行った後に軽井沢軽井沢町行ってその後万座温泉違うけなし峠だけなし峠知ってる皆さんけなし峠っていうね奇跡のね場所があるんですよ。でけなし峠行ってそこからさらに、草津とはい1日だけでこの距離でございますけどもね、この距離でおおむね移動時間としては8時間ぐらいということですね。すげえなすげえ距離移動するねこれね。422キロですね。半端ないね。おっすきびもかさんお久しぶりです。お越しくださりありがとうございます。まあ今日はですねちょっとね珍しくちょっと私ね大洗にねちょっとねこの3連休は行かないでねちょっとね草津とかね軽井沢方面ちょっと行ってこようと思ってねこんな感じで動いております。いやしかしすごいねこう見ると移動距離なかなか半端ないよな。ちなみに皆さんけなし峠ってね何があるかってご存知かな。けなし峠というね場所がねあるんですけどもねいやここがなかなかすごい場所なんですよ。まあ多分皆さんご存知の方多いんじゃないかなあれね。けなし峠はいけなし峠まあ長野県と群馬県のところにある峠なんですけどもまあ多分ね皆さんね一度は絶対ね見たことあると思うんですよ。いやそんな名前知らねえよっていう人でもねお前じゃあここ知らねえんだなって言ってね多分ね知ってる人が大多数だと思います。はいそれがどこかっていうと
はい、こんなところでございますね。いやー、多分ね、まあ皆さんもね、多分見たことある人はね、非常にこう多いんじゃないかなと思うんですけどもね。長野県から群馬に入れるね、峠道なんですけども、そう、ここがね、まあよくね、人類未開の土地、人類未開の最後の希望、群馬県とかってよく言われるね、あれですけど、でもまあ、ほんとね、こういう景色があるんだよね。まあそもそも群馬ってね、やばいんですよ。群馬県で検索すると普通に出てくるんだけど、群馬って検索すると何が出てくるというとね、こういうものばっかり出てくるっていうね。やばいよな。でもね、普通にね、群馬県で検索してもね、大体ね、なんかね、変なのが出てくるんだよな。これ。違う。これマジモンのやばいやつや。マジモンのやばいやつだから、これはさすがにネタにはできん。これだね。俺が探していたのこれだね。群馬県の画像をまとめて、群馬県庁、埼玉県境から車で20時間、ここが群馬県庁であるとかね。群馬県高層ビル、群馬県庁宿舎、群馬県の住宅街、群馬県の成人式、群馬県の繁華街、一般的な群馬県職員、現代の群馬県、栃木県民の来週に備える群馬県職員。いや、俺できればこれさ、あれなのよね。個人的にこれすごい好きなんだよね。群馬県民と栃木県民の紛争っていう。できればこれなんだっけ、ほら、飛んで埼玉っていうね、少し前に要はもう埼玉をね、すごいこうディスった感じのね映画が作られていたわけなんですけども、できればなんだろうね、これと同じような感じで群馬をねディスったなんかものを作れねえかなっていう、正直これすごく見てみたいですよね。はい、肩こりには相良さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。まあそんなこんなのね、奇跡的なね場所のね群馬県にちょっとねこう足を踏み入れてこようかなと思っております。いやー、ちょっとねぜひともね、怖いとこですよ。群馬県何が怖いってね、行くとね竹槍飛んできますからね。高速道路とかでねちゃんとねバリア張っとかないとね、竹槍で沈みますからね。まあそんなルートでございますね。このルートを使ってね、1泊2日で旅行でちょっと遊んでこようかなと思います。なんだろう、なんだかんだでね、でもね、走行距離がさ、422時間なんですけど、なんだろうね、なんかね、400時間っていうのがね、そんなにこうね、なんかこう、長い感じに感じないですよね。映画でドラマになった群馬県、群馬を知らないって作品、お前はまだ群馬を知らない、そういう作なんだ、ちょっと調べてみようかみたいな。おいす、川崎のじいさんいらっしゃい。お越しください。ありがとうございます。絶賛ですね。あれでした。停電しておりました。で、停電していたんですけども、今日はなんとか無事復活したんでね。まあ、とりあえずちょっとね、何を話すかどうかはあれとしてもね、ひとまずちょっとこう喋ってね、感覚を取り戻そうかなっていう感じで今ね絶賛放送しておりますんで、まあお付き合いのほどよろしくお願いいたします。まあというところでございましてね、今度まあ行ってくるんですけども、なんだろうね、もともとさ、友達から正直ね、最初は草津と軽井沢だけ行くかっていう話をしていて、でまあ友達からはね、まあまあ前に1回行ったことあるから大丈夫じゃねと思ってたんですけど、なんかね、まあ今回せっかくだからちょっと諏訪湖とか別のところ行こうぜっていう話を振ってね、行くようにしたんですけども、まあそしたらまず友達に言われたのがね、お前そんなに移動距離走って大丈夫って、お前の体力問題ないのって言われてね、まあ確かに、だってね、千葉からさ、もう東京まで行って友達拾ってね、諏訪湖、長野行って軽井沢行って草津でしょ。だってまああれだからな、千葉から東京抜けて山梨ぶち抜いて長野行って、長野からさらに上の方
方に行って、要は長野を縦断するわけだからね、で軽井沢行ってからそこから草津行ってっていうことを考えると、あ、確かにそれすげえ距離だなとかって思うんですけどね、ただ残念ながらね、普段からね、こうなんだろうね、千葉の、私千葉県のね出身なんですけど、ここから大洗までまあ大体行くとね2時間大体200キロぐらいかな、そんぐらい走ってるから、なんかそんなになんかきついことでもないんじゃねみたいな感じになっちゃってね、だってね、千葉県から大洗まででしょ、だって結局ね2時間ぐらいかかるわけですよ、千葉県からこう大洗に行こうとするところまで、それを考えると140キロ、まあ400キロ向こうは走るけど、基本高速道路だからね、こっちの方はもう下道とか道も踏まえても2時間半だから、まあ要はね高速道路に乗っていった帰ってきても結局日帰りで絶対に1日5時間は運転しているわけだから、まあそれを考えたらね、なんか5時間ぐらいねの運転でしょ、しかもちょいちょい休憩挟みでしょ、全然いけるでしょっていうね、なんかわけのわかんないね、なんかこうなんか自信にね満ち溢れております。おす、鋼さんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。ちなみにね、昔ね、車山高原っていう場所があって、そこね、昔ね、家族でね、旅行に行った場所なんですよ。最近私ね、やってるのが、子供の頃に行った場所、まあ、子供の頃、ここですね、子供の頃に行った場所を何回かこうね、巡り直しをしようっていうね、ってことをちょっとね、やってるんですけど、これが多分、ここは確か出雲じゃねえな、あそこだったかな、諏訪神社だったかな、諏訪神社、諏訪大社ですね、すげえ画質が荒れてる、これらの写真をさ、今この年になって、今俺ほらカメラあるじゃん、カメラでねどれぐらい撮れるのかっていうのちょっとね試してみたいんですよね、でこれ間欠泉ですね、なんか諏訪湖のところに間欠泉センターっていうところがあって、そこのところ見れるんですけどね、結構ねしょっぱかった気がするんだよな、でそこからどんどん突き抜けていって、車山高原センター、車山高原っていうところがあって、そこにねロープウェイからね登っていけるんだけどね、すんげえ綺麗なのよね、ここら辺ね、でまあね、道すがらこうロープウェイでね上に突き抜けていって、もうすんげえ綺麗だった。できれば俺ねこの花を撮りたいんだよ、この花をねちゃんと綺麗にピント合わせてねすげえ撮りたいんだよね、子供の頃に写真撮ってたんだけど、デジカメで俺コンデジカメで写真をねこの時撮ってたんだけど、このね花をねもっと綺麗に撮りたいですね今はね、で、まあそこの上の方に行くとね、まあ、車山が山頂ということで八ヶ岳のねところにあるところですね、車山高原はスキーか山登りで行く。やっぱスキーとかもやっぱ有名ですよね、自分はね、でこれが林道湖か、多分ねちょっとね今日はせっかくだからそっちの方の話をしましょうか、諏訪湖から上の方に向かって登っていくと、多分ね車山高原、ここだね、まあ白樺湖っていうものがあるところですね、まあ白樺湖という、多分ね皆さんもね聞いたことがある人多いと思うんですけども、大体画像的に言えばこれやな、これです、よく皆さんもねこうローカルテレビというかなんというかそこら辺の CM とかで聞いたことないですかね、白樺リゾート池の平ホテルっていうね、そこからやっぱそうだよね、やっぱ白樺リゾート池の平ホテルっていうの出てくるよね、俺もね個人的にはねそこら辺がねよく出てくるんですよね、まあ、実際ありますからね池の平ホテルで、まあそっちの方にねちょっと行って、ここ終わってからじゃあ今度はね軽井沢でも行くかっていう感じでね、
ちなみにね、この年ね、皇太子天皇ですね。安楽ですが、天皇陛下とかがちょうどね、軽井沢の、私ね、いつもね、軽井沢に行くと大体ね、てかもう今日完全にごめんね、大洗のこと全く関係ない話するけど、ごめんね。こうでもしないとね、ちょっとね、話のね、感覚ちょっと取り戻せないのよね。まあ、ちょうどこの時に、あれなんですよ。ちょうど軽井沢の軽井沢タリア線っていうね、自然公園があって、まあ、自然公園っていうか、まあ、ちょっとしたこう、テーマパークという、テーマパークなのかなあれは。まあ、公園があって、そこのところにね、家族でよく行くんですけど、ちょうど行った時にね、皇太子様とかがね、ちょっとこう、出てきていらっしゃいましてね。いや、すごいね。間近で、天皇陛下とかのさ、手を振られるなんてさ、そうそうないから、俺はすげえちょっとテンション上がりましたよ、本当にね。ちなみにこんな感じでした。ちょうどね、帰りの時間帯もあったんですけどね。車窓からね、もう手を振っていただいてね、もうね、この時はね、すごくこう印象に残ってましたね。で、まあそこら辺ふらついて、ここら辺ですね。ここら辺がね、白糸の滝っていう、まあ、軽井沢の中にあるね、有名な観光スポットで、で、他にもね、あれかな、軽井沢のね、旧三笠ホテルっていうところかな。こういうところと、あとは、はい、こちら軽井沢銀座っていうところですね。っていう、そんな感じのところがあって、そこからさらに万座温泉方面ですねに突き抜けていくと、まあこういう感じのね、ところが見えるんですけども、そこからさらにまっすぐ突き抜けていくと、まあ、草津の湯河原のところにたどり着くっていうね。もう本当にね、とりあえず子供の頃に憧れていたルート全部ぶちかますかっていうね、そういう感じのねことを、ね、今ね考えておりますね。おしみさん、どうもお久しぶりですね。お越しいただきましてありがとうございます。何も間違ってません。何も間違っておりません。ただ今日はね、なんかね、あまりにもね、久しぶりで多分4日とか5日ぶりにこう放送するわけなので、さすがにね、リハビリしないと俺が多分喋れねえかなっていうことで、ちょっと今日はもうざっくりと適当なこと話しております。っていうか、まあ普通にこうね、旅行でちょっとここら辺行ってくるよっていう話なんですけどもね。まあやっぱたまにはね、大笑い以外のねところにもね行くのもありでございますよ。まあちょっと大笑いにもね、またね、ちょっとだってどうせほら来週か、今週は要はそれでね、草津とかあっちの方行くけど、どうせ来週あれなんだから、ほらパンが終わってから大笑いにねもう行って、大笑いで打ち上げする気満々だから、まあね、1週間ぐらいええやろっていうね。ちなみにパンガの方は皆さんはどうですかね。一応ね、僕はパンが終わってからその足で大洗目指して大洗でまあね、まあちょっとこう一泊の打ち上げをして打ち上げやって、そこからちょびたんちょっと行ってこようかなっていうふうに今考えてます。新番組古藤さんの思い出の旅、まあ思い出の旅というかね、なんだろうね、なんか結構ね好きなんですよね。子供の頃に行った場所とかをもう一回自分のね足で、ほら親に連れて行かれていくっていうよりかは、自分の足でそこに行ったらどういうものが見れるのかなっていう、そこら辺ね結構こう私気になってるというかね、やってみたいんですよね。あの頃にね、ちょっと待った、ごめんね、ちょっと待って、緊急事態が発生した。パンは仕事で行けなくなった。こんばんは。この旅は難儀でしたな。ミッションコンプリートです。
まあ今ですね、ちょっとこう放送事故が起こったわけですけども、まあ実際超事故ってました。何があったかっていうとね、G が出ました。怖え。いや普通にね喋りながらさ、ちょっとこう地面をぼーっとね眺めながらねこうやってたら、なんかカサカサカサっと動くものがあって、あっつって、いや久々に G を見ましたわね、もうね。いやー怖かった、マジで怖かった。まあとりあえず無事退治したんで、またこう放送続行です。宮吉さん、そして桂木さんいらっしゃい。そうお越しくださりありがとうございます。いやーマジね、超難儀でした。ほんと難儀でした。まあ難儀とは言ってもね、でもなんだかんだでね、まあなんとかなるやろうと思ってたんですけど、さすがに3日間はね、電気なしっていう生活結構えぐいっすね。あれはちょっとこうね、死にたいなと思うところがありましたけど、まあでもとりあえず無事に生きているんでね、生きてればとりあえずまあいいかなっていうところで頑張っております。はい。まあそんな感じでもう本当にここ最近本当に全然さ、放送やら何やらがしていなかったから、まあちょっとねそこら辺のエンジンかけるのとね一緒にね頑張っておりますね。誰だ ?23 日友達大洗行くです。23日だからあれだね、ちょびたんの日に行くんですね。パンは仕事で行けなくなった。うわー、あーねさん来れないのか、残念やな。まあこっちの方はとりあえずその大洗か、大洗にはあれかな、パン屋に行ってパン屋でやって、多分ね3時か2時ぐらいになったらもう一回俺は引き上げて車でね、てかビッグサイトの駐車場ってどうなってんだろう、ちょっと調べるか。ビッグサイト、ビッグサイト駐車場は金額いくら、そう、ビッグサイトそのものにま駐車場あるけど、いくらぐらいなんだろうね。東とまずそもそもこれあれか、1日最大2000円か。営業時間内に限りですって。で、有明東臨時は普通車1500。まあここら辺で考えるとやっぱちょっとあれだよな、いろいろとお高めですよね。1500円か。私も車で行くので助かる情報です。私も車で行くので助かる情報です。そう。でもね、もしね、よもぎさんほら今回本出すでしょ。本ってさ、あれそのままそこに届きます。その子に届くのかどうかによってね、いろいろとね変わってくるんですよね。ビッグサイトの駐車場はD パーキング有明セントラルタワー239台。ここか。高層オフィスビジョンの大規模駐車場、イカント認知されてない。予約サービスは、予約できるんだ。最大2000円だから、最大2000円なのね、ここね。で、まあ、基本料金、つってもね、結局ね、4人ぐらいで乗り合いで大洗目指すから、まあ、その4人で割り勘ねって言っちゃえば、1人500円でいいわけだから、案外それでいいのかもしんないな。平日30分300円で、ちなみに車に積んで搬入するので必須なんですよ。なるほどね。近くじゃないときついんすな。まあそれだったら TOC ビル、割引普通で施設内で2000円以上お買い上げで、まあ2000円以上お買い上げで3時間か。3時間じゃ全然足んないしな。あとはダイワロイネットホテル東京有明は、最大2000円か。まあ大体2000円とかで止められるんですね、ここら辺って。まあただまあ一番こういいのはもう正直ビッグサイトでしょうね。でもビッグサイトのさ、その場の駐車場ってさ、そもそもどうなのかね。62台だから、そういったパン屋とかだとやっぱ車で来る人って多いんですかね。案外さ、ほら、なんだろう、結構みんなね、やっぱイベントで、じゃあビッグサイトで、要はね、イベントがあるから、駐車場があるから、土日上限なし、そこら辺はね、あれですよ。銀座とか行くとね、もうね、やばいよ。10分500円とかザラにあるからね、あそこら辺ね。
で、まあでも2000円か。2000円で長時間入れるんだったら、駐車場台数が62台なのですぐに満車になるので駐車できればラッキーです。まあ一番いいのここだよな。ビッグサイトに止められたら一番全くもって問題なく早いから、あるいは東京ビッグサイト東棟地下駐車場なんてあんの？へえ。イベントごとで便利で他にもイベントやってますからね。他にもイベントやってますから大抵使う駐車場がそのまま使えるはずかな。最大料金2000円でしょ。ちょっとこれ、どこから入んの？こんなところあんの？地下駐車場なんて。で、あとは、タイムズ、有明フロンティア、長時間なら安いので、平日だったらか。で、ここは、最大料金平日1800円なんだけども、休日料金最大は2200円とね。ここはなんかね、前の仕事で利用したことあるよね。で、TFT は、ここは、3000円以上90分無料になるイベント参加プラスお買い物とかで安く長時間ができる。でも3時間ってかこれあれか最大ない感じじゃねこれ、施設内で3000円以上お買い上げで90分無料券提供だからまあ要はないんでしょうね。天井がないんでしょうな。いや怖えな。で有明パークビルワシントンホテルですね。こっちの方はここもまあ最大2000円ぐらいかな。宿泊が1500、レストランジョージタウン利用で3000円以上だったら2時間無料、婚礼6時間、会議利用で6時間、宴会2時間まで、有明パーク内。最大料金がそもそも書いてないっすね。で、他、有明テニスも、まあさすがにここはちょっと遠いからな。で、ビッグサイトの屋外駐車場臨時。まあ、これはあれか、イベント参加とか、パンアぐらいじゃ多分やんないかな。でも、1日最大1500円は結構これいいっすね。まあ、というところか。まあ、個人的にはね、私ね、大体いつもね、ビッグサイトとかでイベントの際はね、一番いい場所っていうのが、ここら辺なんですよね。よいしょ。はい。俺がよくやる手っていうのは、まあね、新木場です。新木場のところにね、実はね、止める場所があるんですけど、よいしょ。スキャンプさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。ここら辺のところまで行って、ここのね、江東区夢の島競技場っていうところがあるんですけど、ここの駐車場、ここのね、駐車場がね、結構ね、料金がね、1日あたりでもね、最大そんなに高くなくね、使えるので、ね、おすすめなんですよね。ここだとあれかな、書いてねえかな。ストリートビュー、残念。ここだと時間帯書いてないな。夢の島、駐車場。夢の島駐車場はね、確か料金が2時間までだったら300円で、9時間から24時間までだと1000円なんで、最大は1000円なんですよ。まあでも1000円、最大1000円か。でも結局それだったらもう、あれなのかな。だってね、新木場に止めて、そこからビッグサイト行くにしても結局200円ぐらいかかるわけだから、往復で400円でしょ。そうすると1400円だから、まああとプラス600円払っちゃえるんだったら、ビッグサイト近くの方に止めた方がいいよねっていう話になってくるんだよな。やっぱあれだな、そう考えたらちょっと俺普通にビッグサイトに車止めるか、今回はそうしよう。よくね、夏コミとかだとね、俺ね、大体ね、そこのところに止めて、ビッグサイトまでね、ゆりかも、あれか、臨海線使ってね、行ったりするんですけどもね。なかなかいいところが見当たる。よし、じゃあちょっと改めてちょっとビッグサイト周辺でちょっと探しますか。まあね、せっかくちょっとね、ほら来週もういよいよパンアでございますからね、ちょっとこう車で来て、ちょっとそれが終わったらね、じゃあそのままちょっと大洗まで行くかっていうね、人なんかもね、いると思いますので、そういったね、人たちのためにね、しっかりとこう情報を提供できるようにね、頑張っていきましょう。
さあ、というところでございまして、さっきの話をすると、だいたいビッグサイト付近で止めようとすると、おおむね2000円が最大上限ですね。つっても、どうだだって、コミケはさ、朝10時から夕方4時までだけど、パンガってそもそもね、開催時間的には結構短いんですよね。開催時間としては午前11時にスタートして午後3時にはもう完全にお開きになっているんですよ。つまり11時から12時4時間ですね。実際のところで言えば4時間ぐらいしか会場としては使っていない形になります。さあそうなってくると4時間となってくるとでもね、ビッグサイト会議場が2250分で最大料金これだろ1時間で要は500円ですよね。4時間ちょうど4時間か。そうちょうど4時間と考えたらやっぱビッグサイト地下の方がいいのかね。関根さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。一番いいのはやっぱ会議棟地下とかに止めることなんだろうな。こう考えてくると。だってね、そこに止めちゃえばさ、要はね、もう搬入もさ、全部楽だし、てか、搬出が何よりも楽になるんだよね。だってね、いちいちさ、やっぱこうね、イベントが終わってね、ちょっと臨海線の駅まで行ってとかっていうのを考えるんだったら、もうぶっちゃけね、ここの中にね、車置いちゃった。で、置いたら、じゃあ終わったら、じゃあ車移動するぞっつって、そのままパッと車移動して、外に出れた方が、大洗までも比較的アクセスいいですからね。じゃあちょっとあれだな。とりあえず第一目標としては私あれだね。ビッグサイトの駐車場を目指してでビッグサイトがダメだったら最悪その時はちょっとね隣のところですかね。さっきもね情報あったけど D パーキングか。ここら辺にね止めてで他の人が出てくるのを待機するっていうのも全然ありですからね。せっかくね、ほら、やっぱパンアなんていうね、ガルパンのイベントがあるわけですよ。で、ガルパンのイベントがね、でも、結構やっぱロマンじゃない？ガルパンの、ほら、オンリーイベントやら何やらやってさ、その足で大洗に行ってさ、大洗でちょっと宴会やってね、お疲れ様でしたって言ってやって、で、翌日さらにちょびたんでしょ？最高でしょ、この流れ。これはね、これはね、ちょっとね、やりたいなと思ったんですけど、案外結構いろいろとね、参加してくださる方も多くいらっしゃって、おかげさまでね、とりあえず、もう翌日のね、ちょびたんも楽しくね、過ごせそうで、本当にね、ありがたいです。つか、今までがね、なんでこう、ちょびたんの誕生日にね、パンアが被ってくんのかなっていうのでね、もうそこら辺がね、もうね、ちょっともうちょっとどうにかしてくんねえかなと思ったんですけど、今回は3連休もあるということなのでね、無事に、その日曜日に、要は、パンワンをやって、月曜日に、ちょびたんでございますね。宿も決まったし、晩ご飯食べるところも確定したしなので、もうあとはね、来週終わったら行くだけですよ。ちなみに、ちょっと乗り換え案内でせっかくだからちょっと調べてみる。てか Google マップでビッグサイトからビッグサイトから大洗だとさーてどれくらいかな時間的にはでも2時間以内で行っちゃうんだ早いねでも結構比較的早いんだよな東関東自動車道経由で要は海側の方ですね海側の方を経由していこうとすると大体2時間4分で常磐道ですね新しいねC2、C3 経由でも行けるんじゃないかなこれ高速乗って常磐道乗ってまっすぐ突き抜けていくと大体こっちの方がね30分早いかなっていうところでございますねこういう感じでいけるんですね。だったらルート的にはな、お値段的なものも考えたりだとか、でもそんなに、あれかな、だいたい時間がね、
終わる時間帯が3時でしょ。3時、まあ多分3時ぐらいにはもう出るとか、3時過ぎにはもう出ると考えて、そうすると2時間ぐらいつけるんだから、まあ5時ぐらいにはつけるんだわけだよね。でそしたらまあ晩飯のねところにまあチェックインだけして晩飯のところに行って、それでだいたい6時ぐらいでしょ。まあ全然ねゆっくりとこう遊べるんじゃないかな。というわけでよもぎさん後で送っときますけども、とりあえずね宿の方はそんなにこう時間帯気にしなくても OK なのでまあ落ち着く時間帯分かったらねダイレクトメール送っていただければと思うんでよろしくお願いいたします。はい、ね、もうちょっとな、でもな、まあもうちょっとね、ビッグサイトから大洗まで1時間とかだったらな、ロマン溢れまくるんだけどね。まあなかなかきついところだな。じゃあちなみにさっきさ、ちょっと話があったけど、じゃあ仮に車で行くと大体ね、大洗で2時間までなんですよ。2時間ぐらいで着くんですけども、もう、国際展示場、はい、ここから、大洗までイベントが終わった後だと大体どれぐらいで行けるのかなっていうところちょっと調べてみますか。大洗でパン屋を開催するしか。大洗でパンを開催、セラセンってやつですね。少し前、昔やってたんですよね。戦車道と、セーラー服と、機関銃、機関銃っていう風で、セーラー服と機関銃じゃねえよ。セラセンっていうね、同人イベントがね、一回ね、前は市場でやったんですよね。懐かしい。何もかもが懐かしいですね、あれはね。ちなみにじゃあ出発を、大体じゃあ何時ぐらいですか。15時半ですか。じゃあ15時半に出発で22日でやるとさ、できるだけ遅く出発するで、やっぱもうべらぼうにいい額するね。だいたい3時48分に出て、18時13、でもまあ2時間25分で着くんだ。まあ、つっても2時間25分って言っても結局特急とかを使うわけだから、お値段的にはだいたいまあ4500円ぐらいになるわけですね。その点車だったらね、だいたいこう行きだけでもね、高速とバス代、ガス代考えても1人頭だいたいまあ1000円ぐらいもらっておけば全然それでペイできてしまうから、やっぱそっちの方が非常にこうリーズナブルだよな。沿海線だとどんな感じだろう。国際展示場で大崎まで行って、大崎から品川行って、品川から常盤に乗って水戸で、水戸から大洗行って、そこからですね、水戸から大洗にっていう感じか。待って、なんで水戸で大洗駅に着いて大洗駅で徒歩になってんだ。ルート地図、まあここら辺は見れなくていいか。まあというところでございますな。まあやっぱりね、イベントが終わって、大体まあいつもね、夏コミだとか冬コミが終わった後って、まあ特にね、今年もそうなんですけど、冬コミが終わった後はね、もう大洗に行って、そこからこう三が日までね、もうだらーっとね、いつもやってるんですけど、やっぱあれだ、もうバスを借りるしかないね。実はね、少し前に、あれだったんですよね。バスをね、ちょっとレンタルできないかなっていうところで確認したんですけど、パン屋のタイミングはね、ダメでしたね。で、なんでダメだったかっていうと、ちょうどね、このタイミングだと、茨城県で国体がスタートしてるんですよね。でその国体がスタートする都合上バスとかが要は国側の方が全部もう借りちゃってるっていう状況になっているので、それはダメですねというか、バス会社の方にね、例えばなんですけど東京のビッグサイトまで迎えに来てもらって、その足で大洗まで行って大洗で降ろしてもらって、で翌日も時間帯ね3時ぐらいに大洗を出て東京駅で降ろすっていう、こういうのってできるんですかねって聞いたら、できないことはないみたいですね。ただしやろうとしても今回に関してはね、その東京のやっぱ東京というか茨城県の国体などがちょっとある都合があるのでちょっとね今回はちょっとできないので、それだけご注意くださいというふうにね言われました。なんであれだね、夏コミとかちょっと頑張ってみたいね。国体
帯ってその頃あたりなそうのか。ちなみにですけども、茨城交通さんにガルパのラッピングバスで行けないですかねって言ったら、それはちょっとできないですねって言われました。まあさすがにそりゃそうだよな。いやでもちょっとロマンあるよね。ガルパンのラッピングバスでさ、だってあれだよ、ビッグサイトのさ、国際展示場駅のバスロータリーのところにさ、ガルパンのさ、ラッピングバスがさ、置いてあるわけでしょそれに乗ってさ、みんなでこう大笑いに行くっていう、そこら辺はやってみてえなと思ったんだけどね、なかなかね、難しい話でしたね。あるいは、あれでしょうね。バスに乗って、大笑いに行くせいかーって言ってね。で、そこからスタートする。では、ここで問題ですっていうね。丸×クイズからスタートですね。うちも頼んだけどダメでした。いやー、面白いと思うんだよな。ビッグサイトから大洗にね、行けるバスに乗るのに、まずクイズやって、で、バスの中でね、サービスエリアに寄るタイミングで、またそこでクイズやって、で、サービスエリア出るタイミングでクイズやってっていうね。なんだっけ、アメリカ横断ウルトラクイズだっけか。うちも頼んだけどダメでした。やっぱあそこら辺も難しいですよね。はい、サーミンさんいらっしゃい。お越しください。ありがとうございます。バスの中でエンターミッション。そう、やるんだったら、まあ、大笑いウルトラクイズとかだよね。ドリームライザー号。名前としてはドリームライザー号か。ちょっと面白いかもしれないですね、もうね。あるいはもう一発あれだよね。もうバス自分で買っちゃうかってことだよね。縛られない車は心地よいっすよね。そう。営業所が決めて回し方がやっぱそういうことなんだね。そう、時間に縛られない車っていうのはね、やっぱ一番ね、楽なんですよね。で、まあ今回他の人とかもね、車で来るよっていう人いるから、よし、じゃあこうして、ああしてこうしてってやったら、ちょうど参加者全員が車で収まっていけるような感じになったんでね。よし、さすがこれでこそいいわっていう感じですな。まあでもやっぱね、そう、車だと何がいいってね、ほら、音楽かけても別に怒られないし、喋っても怒られないし、なんだったら途中コンビニだとか休憩所何でも寄れるしっていうね、やっぱそこなんだよな、車のいいところって。まあ運転手の方のね、疲れだとかなんだとかいろいろとあるけれども、まあでも不思議なことにね、車を運転してる時って大体大洗に向かってる途中だと大体ね、体力回復していくんですよね。大洗に、大体茨城県に入るとちょっとねテンションが上がってきて、鉾田とか抜けて大洗町の風景が見えてくるともうね、普通に疲れとかどっかすっ飛びますからね。おっしゃ、今日も一日遊ぶぞみたいな感じになるからな。はい、まあというところでね、まあ今回のパンに関してはとりあえずね、まあ東京でいつもね打ち上げとかやってたんですけどね、まあ今回はまあほらせっかくね翌日が大洗でねちょびたんがあるわけだからね、まあじゃああっちの方で打ち上げでもやるかっていうことで今回はねそっちの方で企画してやってこようと思いますんでね、よろしくお願いいたします。さあまあというところでね、今日もまあ1時間のんびりと喋らさせていただきましたけどもね、まあひとまずちょっとあとねこれコメントテストコメントちゃんと流れますね。よかった、まあちょっとここのねコメントのねちゃんと流れるかどうかをちょっと確認したかったので、まあとりあえずちゃんと起動しているみたいだから、とりあえずよしとしよう。はい、よし、じゃあひとまず今日はねもうそろそろね11時っていうかもうそろそろ1時間ぶち切れるので、今日のところはねこの辺で一旦終了とさせていただきます。本日もありがとうございました。というところでエンディング入ります。まったくもまたかちょはいおやすみんみんだは。お疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様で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 す。エンディングです。お疲れ様
ということでね、今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もがるパン、今日も終了のお時間でございます。疲れましたね。久々、まあ久々にね、喋ってね、こんだけこうね、できるんだったら、まあ頑張れてるところなんじゃないっていう感じでね、今日も本当にありがとうございます。で、とりあえずなんですけど、とりあえず明日ですね、明日はまあ普通に放送はいたします。で、明日放送するんですけど、多分明日終わってから、またね、多分ね、月曜日に帰ってくるから、多分月曜日はそこで体力がぶっ積んでると思うから、まあ明日終わってから、また火曜日あたりですね、次回の放送としては。で、まあやっていこうと思いますのでね、よろしくお願いいたします。多分そっちの方はね、あれかな、北海道やらそこら辺、北海道じゃねえよ。長野やら何やら行ってきましたっていうね、そのね、話をね、ちょっとしていこうかなと思いますので、何卒よろしくお願いいたします。はい。で、まあ、今月に関しては、もうあとお笑いに行くのは、パンかな、パン打ち上げで、ちょっとまあ、行って、それが終わってからは、10月どうしようかな。10月まだ何も考えてないのよね。とりあえず10月あるか、なんかキャンプでもしたいよね、久々にね。ちょっとほら、最近ね、Amazon プライムで、ちょっと久々にゆるキャン見たら、ちょっとね、まあ、夏ももうそろそろ終わったし、じゃあちょっとね、キャンプでもちょっとやるか、みたいな感じに、ちょっとふつふつとなっているので、またね、ちょっとこう企画してね、アホなことやろうかなって考えております。で、まあ10月はね、もうキャンプが終わったら、もう10月も終われば、今度11月アンコーシーズン到来ですよ、皆さん。まあ11月からね、3月までは大洗ではあんこうがね、漁が解禁されて食べられるようになります。で、まあ11月にはね、11月の17日日曜日、大洗ではあんこう祭りが開催される予定ですからね。もうここはマストで俺も参加予定ですから。まあここは新規でね、参加して、まあできれば18日も有給取ってね、のんびり過ごして、で、11月のね、あんこう祭りが終わればもう次は冬コミとかもう年末ですよ。本当に1年あっという間だな、なんかいろいろとこういうことやってるとね。気づいたらもう、そうか、もう1年終わりか、みたいな感じになるんだよな。で、どうせまた1年がスタートしてね、よっしゃ、今年も1年頑張るかって言ってやったら、なんだかんだでまた大洗に行ったりなんだったりしたら、気づいたら終わってるっていう、そこら辺が大体あれですよ。もうね、不思議な感じですよね。まあ、ここ最近1年の、ね、流れが恐ろしいぐらいに、ね、早くなってきました。まあ、やっぱりこういうね、お笑いとかでね、まあ、仲良くなった友達とかと一緒にね、遊んだりっていうのやってると、やっぱまあ、過ぎる時間っていうのは早いもんですね。さあ、というところでですね、うちの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品と、それが舞台となっております、茨城県大洗町のね、お話をね、していく、そんなね、地域密着型な番組でございます。で、一応ね、番組は明日やりますので、明日が終わると、次はね、火曜日ぐらいまで放送ちょっとお休みになりますので、まあ、皆様方ね、明日のからちょっとぐらいお待ちしております。とりあえず、明日は明日の風が吹くで、内容はまた明日決めていきましょう。当たり強めで、後の流れでお願いいたします。今日もありがとうございました。はい。お聞きの放送局は F51.0 ザ・夜もがるパン。今日もね、1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回の放送は明日夜10時からですので、皆様方よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツォーファー Good night